皆さんメリークリスマス。今日はイエローバードの初ライブに来てくださってありがとうございます。
キーボード気づく。ドラムかい。楽しんでってください。続いての曲はマライア・キャリーの恋人たちのクリスマスです。
キーボードの木津です。今日はお越しいただきありがとうございます。どうぞさっき配ったお菓子食べながらゆっくり楽しんでください。僕たちイエローバードはコロナ禍に入ったばかりの去年4月、ドラムの会がメディアに取り上げられ、僕が一緒に活動したいと連絡を取り始まりました。自粛生活の中会うことができなくて、動画を送り合ったりして練習をしてきました。秋には2人でステージに立ちました。そして今年の春、念願のボーカルミヤを迎えました。パワフルボイスのミヤのおかげでやりたいことが次から次へと溢れていきます。そして今日このライブを開催することができました。今も活動に制限がありますが、皆さんに僕たちの音楽を聴いてもらえて幸せです。ありがとうございます。これからイエローバード結成のきっかけを作ってくれた会のドラムをお楽しみください。それでは改めて紹介します。ドラム会。それでは最後の曲です。聴いてください。会いたくて今。初めて出会った記憶と
これで僕たちのライブは全て終了です。この後お礼のお楽しみを企画したので、お時間のある方はもう少しお付き合いください。